見えるかなね。ここら辺ね、オイルがだいぶね漏れちゃってるんですね。ここのね、うわ漏れてるね。今日はこのヘッドカバーをちょっとね、だいぶ滲んでるね。ちょっとパパッと交換しちゃいます。はい、ここまでね、簡単に分解できました。じゃあ次はね、このヘッドカバーを外していきます。はい、これでヘッドカバーが外れました。中もねいいかな。オイル変えてるからね、綺麗なもんだね。ちょっと後で確認しよう。はい、途中ねちょっとはちょっちゃいましたけど、ここの当たり面はオイルストーンで、綺麗にしましたね。でヘッドカバーに残ってたね、こういうパッキンのカスとかもある程度除去して、今ヘッドカバーパッキンを組み付けたところですね。ただここでね、もうメカニックのプロの方は当然やってると思うんですけれども、ヘッドカバーパッキンって結局逆さにしてこう乗せるので、パッキン落ちちゃったりずれちゃったりするんですよね。でそれがこういう中に、ワコーズだったら私も使ってますけれども、どれだね、ガスケットメイクなんかね、こういうのここのパッキンとヘッドカバーの間に塗って保持したりするんですけど、やっぱりねこれは何も塗らない状態で、ガスケットメイクなんかはこういう角のね端ぐらいに塗ってあげるだけで当たり出ますんで、塗らない方が僕はいいと思います。でただね、塗らないと当然そのままだと落ちちゃうんで、私なんかのやり方だと、ご存知の方いると思うんですけど、こうやって輪ゴムをね、何本か、使って、作業したいなと思います。じゃあね、ちょっと輪ゴムつけていきましょうね。普通にもう皆さんご存知分かる通り、輪ゴムなんかを、こういう形でね何本かつけていきます。ね、
こうすれば乗せるときにこう保持されてるんで、カバーがねこうやって落ちずに、輪ゴムで、保持されてるよっていう感じかな。あとは、ここのやっぱ一番このね端の部分がやっぱり新しい新品に変えても漏れやすいんで、こういうところだけは本当に薄くね、角のところだけちょっとガスケットメイクちょっと塗っていきますね。もう本当これぐらいですかね、やるのはね。本当に私のやり方だと、本当にこんな感じで、やっていく感じです。僕にこぼれちゃった。こんな感じですね。できました。あとはね、これを乗せていきます。はい、このような形で。こうやることで、逆さにしても落ちない。はい、要はこんな感じで輪ゴムで保持されてる感じですかね。でこれを一つずつちょっと切っていくと。本来であればこういう感じで、ついてはいくんですけど、こういう感じでスルスルっと輪ゴムが抜けていきます。そうですね。最後にここがちゃんとはまっているかどうかの確認をしていただくと。出るかな。大丈夫そうかな。ね、ちゃんとやってると思います。こんな感じですね。であとは普通に組み上げていくだけ。
こんな感じですかね。はい、とりあえずね、完成、ね、あとはちょっと走ってどうかなっていうところをまたあさってかな、釣りに予定になってますので、そこで、ちょっと見てみようかなと思いますね。皆さんちょっと久しぶりの3ヶ月ぶりぐらいかな、3、4ヶ月かな、ね、ちょっと動画お休みしてましたけれども、皆さん引き続きよろしくお願いします。はい。